雨が降っている。この空のように俺の気持ちも晴れない。雨が降っているだけで体がだるくなる。俺は雨が苦手なんだ。だいたい雨が得意な人なんているのだろうか。いるものなら会ってみたいものだ。絶対に反論してやる。出かけなくてはならない。窓を開けてみる。そーっと。窓の桟に当たった雨が俺の頬を濡らす。舌打ちをしそうになる。必死で我慢する。我慢している自分に気づき、また舌打ちをしそうになる。全部雨のせいだと思う。腹が立つ。こんなにしっかり腹を立たせてくることをある意味尊敬さえする。次にもし嫌いなタイプはと聞かれたら、雨みたいなやつ、そう答えてやる。そういえばあの時も雨が降っていた。仕事を辞めた。初めての挫折だった。今まで大した苦労もなく生きてきた俺が初めて感じた挫折。自分の不甲斐なさに涙が出そうになった。それを嘲笑うかのように、雨が、雨が降っていた。今日は天気予報は晴れだったよな。こんな時に俺はそんなことを思った。そんな自分にすら腹が立つ。そしてその瞬間、雨が俺の頬を濡らした。泣けない俺の代わりに涙を流させるかのように。余計なお世話だなと思った。ほっといてくれ、声に出していた。女性が「え?」と振り返り、自分が声に出していることに気がついた。恥ずかしくなった。全部雨のせいだと思う。お前のせいで俺は恥ずかしいことになっている。自分の挫折はすべてお前のせいだ。そう思った。気持ちが悪くなった。この湿気も雨の匂いも何もかもが気持ち悪い。そう思った。雨が止んだ。昔の苦い記憶を無理やり奥に閉じ込めて外に出た。道が濡れている。たまに乾いている箇所もある。
その映像を急に俯瞰で感じて、下を向いて歩いていることに気づく。また舌打ちをしそうになる。そして全部雨のせいにする。すると濡れていた道に黄色が見えた。黄色？長靴だ。子供の長靴だ。俺も履いていたっけ。どうして子供の長靴は決まって黄色いんだ。黒い長靴でもいいのに。そんなことを考えていた。すると幼い声が聞こえた。多分この黄色い長靴の子の声。ママ、なーに？隣に黒いブーツが見える。やっと隣にいる母親の存在に気づく。自分の視野の狭さを呪う。雨、上がったね。そうだね。優しい声に少しだけ癒される。僕ね、もう傘いらない。どうして？だって雨上がったもん。雨上がったら傘いらないの？うん、いらない。さっきまで傘さんのおかげで濡れなかったのに。え？さっきまで傘さんが守ってくれてたから濡れなかったんだよ。そっか、そうだよ。ごめんなさい。どうして謝ったの？守ってくれたのにいらないって言ったから。それで謝ったの？うん、そっか、許してくれるよ。本当？うん、だって傘さんは優しいもん。さっきも守ってくれたでしょ。うん。雨が降っている。雨が上がる。雨上がりの空を見上げる。舌打ちをしたことを謝ってみる。そこにもう雨雲はない。